で抜くので、急いで左手を置こうとすると追い越しちゃって左手突くことが多いですね。まあこれは皆さんもそうなんです。気をつけてください。まず何より大事なのは引っ先を相手に刺すってことの方が大事なので、うん、早く左手添えてもしょうがないんですね。なんでまず抜刀してその後ゆっくりというわけではないですけど手を添えると十分大丈夫なので早く抜くときもそれだけは注意してください。で、にですね、この状態から、まあ、縦の肝を突くと、これを一択で、やるというのをやりましょう。まあ、さっきは分割したんでこういう手の、ね、形とかいろいろ細かくあるんですけど理の場合には、まあ、理をゆっくりめにやりますね。抜く、突くという感じで一つの動き行う感じで、はい、白段階は一回こう立てて大きいですか、はい、次の段階はもう2回。